の者の傷を癒したまえ。邪魔はさせないわ。やあ、また剣の腕が上がったわ。おお、怖い。これ以上は付き合ってられません。よし、ラングリッサを取り戻したぞ。やりましたね、王子。これで少なくとも新たな魔物の発生については落ち着くはずです。しかし奴には逃げられた。あと少しだったのにな。闇との戦いの中で、また遭遇することもあるだろう。その時こそ、奴にその剣を届かせればいい。わかっている。レディン、あいつは私の獲物だ。次は手出しするなよ。もし手出しをしたなら。ランス、わかった。その時はお前に任せよう。ああ。この衛兵団長の肩書きは伊達じゃないわ。ついにラングリッサーを取り戻したレディンだが、闇の軍勢はそれを受けて本格的な攻撃を開始し、バルディアへと魔物の大軍を差し向ける。背後に広がるバルディアの大地と民を守るため、レディンたちは決死の覚悟で闇の軍勢と対峙する。
んやるんだから。新しい力使いこなせるかしら。